馬と英雄たちの戦いが熾烈を極める中、勢いを増した妖魔軍は大軍で遠州へと攻め寄せていた。その事態を重く見た異界の勇者ネメアは、異界の忍び綾音、三国の舞姫朝鮮と共に妖魔が満ちる地へと赴く。元いた世界は違っても、悪しき者を倒したいという思いは一つ。三人は運命を重ね、今戦場へと降り立つ。この地には妖魔の闇の力が満ちている。噂は真実だったようだ。でも変ね、妖魔の大半は私たちに見向きもしない。他の何かに気を取られているようですね。ですが一体何に。誰かが妖魔と交戦している可能性があるな。だとすればその者が危険だ。もう少し妖魔に近づこう。もし襲われている者がいるなら救いたい。妖魔で満ちているな。闇の者を一掃する。敵だ、敵が来たぞ。何、背後からも敵だと。ええ、さっさとあいつを倒すんだ。誰か妖魔に囲まれているのかしら。急いで助けた方がいいわ。厳しいかと。それまず金の砦を攻め、敵を誘い出しましょう。それ骨ごと噛み砕いてくれるな。それさよなら。お呼びでしょうか。イタブロこれぐらいにしといてやる。敵将打ち取っちゃった。
今だ。一気に突き進む。まずは妖魔の増援を止めるべきだ。そこを抑えれば本陣が楽になります。おやめでしょうか。参ります。本陣が危うい。見事な技ね。私も負けていられないわ。
です。敵将撃ち取りました。骨ごと噛み砕いて。ぶっ壊す、ぶっ潰す、ぶっ飛ばす。それ今はあんたを追ってる場合じゃないの。因縁に曇るな。今は完全の闇を払うぞ。仕掛けるぞ。わかりました。それ崖の上は私に任せてください。あんただけじゃ頼りないわ。私も行ってあげる。あやね、you
骨ごと噛み砕いてくれ。あやね、どうして私と、私のことが憎いんじゃ。言ったでしょ、あんたじゃ頼りないって。誰かがやれることが多い。ねじつね、あんた逆から相手をしな。暴れたり、色々で柿でも食べてなさいよ。油揚げ欲しさに押してくるじゃないの。俺を倒しや、大のやつをやるぜ。遊びが過ぎちまったか。さよなら。じゃあな姉ちゃん、楽しかったぜ。さすがにご活躍です。さよなら。引いていく。この戦い、我らの勝利だ。これもまた定めと存じます。ここにも異世界の風景が混ざり込んだか。妖者の影響の大きさが知れるな。あの、先ほどはお世話になりました。私はこれで失礼します。少女よ、ここは妖魔のはびこる世界。勝手を知らずに単独で動くのは危険だ。かすみさんでしたね。よろしければ私たちとご一緒しませんか。でも私は行く当てがないなら好きにすれば。あやね、本当にいいの。言っておくけど、元の世界に戻るためよ。その方法を探すのにあんたを利用するだけ。あんたはそれなりには強いわ。だから何かの役に立つかもしれないでしょ。お願いします。
るようだ。なかなかやるわね。ぶしつけな質問なんすけど、かすみさんってもしかして抜け人？ええ、私は里を裏切ったくの一、そしてあやねは差し向けられた追っ手なの。裏切り者には死をってやつか。どこの世界も忍びの掟は厳しいっすね。少女よ、お前はいい目をしている。覚悟を決めた者の眼差しだ。ええ、私には戦い続ける覚悟があります。あの人、兄の敵を倒すまで。強い決意を秘めているのだ。お前の願いが叶うことを私も祈る。あなたがこの世界に。抜け人のくせに必要以上に近寄らないで。私はあんたを許したわけじゃない。今殺さないのは元の世界に戻るためよ。あんたの力でもないよりはマシだから。
また来てくれよ。